どうも皆さん、こんにちは。チャックバスです。今回は SFC 修行第4弾ということで、前回の動画で、ニューヨークからこちら東京羽田空港に、乗り継いだわけなんですけども、本来1時間半だったかな、乗り継ぎがあったんですけども、だいぶ遅延しまして、乗り継ぎ15分というふうにですね、だいぶ短かったです。本当に間に合わないかと思いましたね。まあ、ギリギリ間に合って、こちら搭乗開始で、搭乗しているわけなんですけども、乗り継ぎ時間が確保できなかったということで、まあ、本来ね、シャワー浴びようと思っていたんですけども、それも叶わず、そのまま搭乗開始となりました。で、今回は、羽田空港からクアラルンプールへ行って1時間10分、くらいの乗り継ぎ時間で、また成田の戻ってまいります。で、そちらから、1時間半ぐらいの乗り継ぎでまたニューヨークに、ね、戻る。まさに SFC 修行っていう感じですよね。まあ、今年ね、SFC 修行予定されている方もいるかと思いますので、まあ、良ければね、参考にしていただきたいなと思っております。それでは行ってみましょう。はい、クアラルンプールに到着いたしました。ここからね、約1時間10分の乗り継ぎということで、まあ、軽くラウンジにいたんですけども、まあね、出国のところにね、もう一回手荷物検査があるので、ちょっと心配だったのでね、結構早めに搭乗口に来ております。ここからね、また東京成田に戻ります。業務連絡です。キャビンアテンダー、ステップファイバー。キャビンアテンダー、ステップファイバー。
get to fly too?
は到着ロビーに着きました。これからまた乗り継ぎでニューヨークに向かいます。これ第2工程の2路目ですね。入り組めていいですか。行きたいと思います。ではですね、乗り継ぎの保安検査場を通って今から乗り場に向かっております。まあ、今回はね、乗り継ぎが1時間ぐらいということで、だいぶ余裕がある感覚になってるのがちょっとおかしいかなと思いますね。さっき30分でしたからね。それでは、2工程目の東京ニューヨークね、行ってみたいと思います。では搭乗開始しましたので搭乗していきたいと思います。ニューヨークビジネスクラス、オンラインチェックインです。搭乗、あ、パスポートの方です。はい、はい、大丈夫です。はい、ありがとうございます。はい、お世話になります。If I start growing a tail, you know? I'll have to get my suits redone if I do. No, you just you have to get a hole. So.
something. マティーニですね。
ただきたいと思います。お忘れください。この先、電波を発信し、お待ちください。
1時間ぐらいかかりましたわね、入国審査で。はい、それで無事、アメリカに入国することができました。それではね、今回の動画は一回ここでね、区切らせていただきたいと思います。役に立ったって方、いいね、チャンネル登録、ぜひお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。